皆さんこんにちは。今回は電車内で遭遇する迷惑な人たちをランキング形式でご紹介します。通勤通学で毎日電車を利用する皆さん、共感できること間違いなし。第5位は大音量で音楽を聴いている人、イヤホンからの音漏れ、結構気になりますよね。第4位は座席を占領する人、足を組んだり、荷物を置いたり、隣の人も座れません。第3位は騒がしい会話をする人、友達との楽しいおしゃべりも公共の場では控えめに。第2位はスマホに夢中の人、歩きスマホは危ないですし、ぶつかってしまうことも。そして堂々の第1位は周囲に配慮せず咳やくしゃみをする人、マスク着用が緩和された今、感染症対策は忘れずに。以上、電車内で迷惑な人トップ5でした。みんなが気持ちよく利用できるようマナーを守って快適な電車の旅を